昔3人の兄弟が曲がりくねった道を夕暮れ時に旅していました。やがて兄弟は渡れないほど危険な川に差し掛かりました。でも3人は魔法を学んでいたので杖を一振りして橋を架けました。けれど渡りきる前に何者かが行く手を遮ったのです。それは死でした。死は悔しがっていました。大抵の旅人なら溺れ死ぬからです。でも死は狡猾でした。魔法で死を免れた3人を褒めるふりをし、賢い3兄弟に褒美をあげると言いました。一番上の兄はこの世で一番強い杖を欲しがりました。死は庭床の木で杖を作り与えました。二番目の兄は死をもっと恥ずかしめてやりたいと思い、愛する人たちを死から呼び戻す力を要求しました。死は川から一個の石を拾い与えました。最後に死は一番下の弟を見ました。つつましい弟はこう言いました。死に後をつけられずにここから立ち去れるようなものが欲しい。そこで死はしぶしぶ自分の透明マントを与えました。一番上の兄は遠い村に着き、庭床の杖を武器に魔法使いと決闘し殺しました。庭床の杖の強さに酔いしれた兄は自分は無敵だと自慢しました。けれどその夜、別の魔法使いに杖を奪われ喉をかき切られたので、死は一番上の兄を手に入れました。二番目の兄は家に戻り、もらった石を手の中で三度回しました。すると嬉しいことに、かつて妻にと望んだ今は亡き女性が現れたのです。しかし彼女は命あるものの世に馴染めず悲しげでした。彼は彼女を思うあまり一緒になるため自ら命を絶ちました。死は二番目の兄も手に入れたのです。一番下の弟は死が何年探しても見つけることができませんでした。やがてとても年老いた彼は自ら透明マントを脱ぎ息子に与えました。そして死を古い友として迎え、喜んで死と共にこの世を去っていきましたとさ。そう、そういうことだ。